古代史の都を抜けてセフィロスを追ってこの雪山を越えていきたいと思います。いろいろあったけどちゃんと元気出して頑張っていきます雪山をずっと歩いてたらこの街っぽいのにたどり着いたので行っていきたいと思います。実際のところはあんまりいろいろ現実を受け入れられてないんですけど、ちょっと頑張っていきます。穏やかな感じの、お、可愛い人たちが、え、雪だるま作ってる。なんかもっとこう、なんだろう、物語の話的にも冷たい感じの、寒い感じの空気かと思ったら穏やかですね。元気？お、元気っぽい。こんにちは。元気ですか？もうすぐ完成なのよ。もう完成してない？次はもっと大きなの作るんだ。クライドより大きいけど。いや、前回いきなり、ティファ死んじゃったからね。いや、もうティファを死んじゃったっていう発言を自分ですることすら嫌だもん。まだ、何も受け入れられてないし。じゃあ、やっていきます。はい、落ち込まない。何これ。ビデオを再生しますか？ちょっと後でにしますね。とりあえずこう全体の状況確認から。なんかすごいメカニックな家に来ちゃったな、初っ端から。回っていこう。あ、ちゃんと雪山っぽいお家だ。こんにちは。え、何してるの？起こしたのね。じいちゃん起きて、お客さんだよ。ふがふが。おう、用意なさった。武器屋だ。セフィロスもここ抜けていったんだったら誰か見てる人がいそうだけど。こんにちは。あの子ったら引っ越ししてすぐに怪我しちゃうんだから、スノーボードなんか買ってあげるんじゃなかったわ。お、なんかすごいスノーボードあるよ。取れそうじゃない？これ、もらえそうじゃない？にゃーん、ぐすんぐすん、どうした？あ、このスノーボードに乗ってもう怪我をした後ってこと？なんかこのスノーボードもらえそうじゃない？明らかななんかカラフルさを放ってる。イン、ホテルかな。こんにちは。またなんかすごい寒そうな人いるけど、こんなに遠くまで来たのについてねえぜ。全く。何が？この村の先に超デンジャラスな坂があるらしいんだけどさ、滑らせてくれないんだ。なんか事故があったとか。今日は一段と寒いね。200ギルだが泊まっていくかい？今はいいです。あ、このお姉さんは、私たちコスタデルソルからスノボしに来たんだけど、もう帰っちゃうのよ。コスタデルソルの人たちか。この感じそうだったわ。あの、全然クラウドを相手にしないイケイケ女の子たちがいたところ。ふう、なんだい、やけどするから近寄るんじゃねえぞ。あの人の話を聞いた後だとやけどが違う意味に聞こえる。あ、え、何この、なんか懐かしい穏やかな空気。何をツンとしちゃって感じ悪い。え、喋りかけてないよ。どうせ代表か氷河に迷い込んでのたれ死にするに決まってる。どんな重装備でも大氷河の寒さじゃ2日とも持たないぜ。ん？北へ行くつもりなのか。多分そのつもりだ。そうか、いや、この村より先に行くには地図でもなければ無理だぜ。ホルゾフさんの家なら地図が残ってるかもな。あの人登山家だったんだよ。迷うってこと？この村の北の大氷河に向かったやつがいるらしいぜ。バカだよな、あの温泉に行っても疲れに行くつもりなのか。セトラって知ってるか？知ってます。セトラってのは、なんて言ったっけ。そうそう、古代史のことだよな。そう、昔この村にはセトラの生き残りが住んでいたんだ。イファルナっていう女の人でいろんなことをしてたんだけどな。セフィロスのお母さんの名前だっけ、イファルナって。一回消えたよね。けどなって一体どうしたんだよ。彼女はな、シンラに連れられてどこかに行っちゃったらしいんだ。シンラと古代種、なんか怪しい匂いがするよな。ずっと北に行くとでっかいクレーターがあるらしいんだ。大まかしに空から何かが降ってきたに違いないよ。メテオのこと？へえ、そうなの？なんでもこの村の北の大氷河には温泉嫌いに雪女がいるらしいとか。いや、これは旅人を驚かせるための単なる迷信だと思うんですがね。いろんな情報が手に入る。とりあえず多分セフィロスが北の山を越えたっぽくて、
温泉があるし超迷うし雪女みたいなのがいるかもよって話を今聞きました。すごい雪山っぽい格好をしたおじさんがいる。こんにちは。ダメダメダメ、この先はすごい下り坂なんだ。ってことは行けないってこと？危険だから入らないでくれ。親切にありがとう。いやいや当然のことをしたまでさ。よし、暇だからスノーボールの乗り方教えてやろうか。え、突然？後でにする。つまんねえやつだな。このおじさんは多分自分の思い通りに人が動かないと嫌なタイプのおじさんですね。ビデオ見に来たぞ。何のビデオだ？思ってたのと違う。星の危機について。え、あれ、これなんか見たことある、この女の人。カメラはこれでよし。あ、イファルナさんか。ではイファルナさん、セタラの話をお願いします。およそ2000年前、私たちセタラの祖先はこの星の悲鳴を聞いたそうです。最初の星の大きな傷口を見つけたのはノルズプールにいたセタラたちでした。イファルナさん、ノルズプールという土地はどこにあるのです？ノルズプールとはこの辺りのことです。そしてセタラたちは星を見を始めました。イファルナさん、星を見とはどういうことなのですか？うまく表現できませんけど、星と対話することなのです。星は空から降ってきた何かと衝突して傷ついたと語ったそうです。何千人ものセタラは力を合わせました。星の傷を癒そうとしたのです。でもその傷はあまりにも深く、星自身が長い年月をかけて治すほかはなかったのです。古代種、いやセタラは星を治す特別な力を持っているのですか？いえ、そういう力ではありません。星の上にあるもの全ての生命力がエネルギーになるのです。セタラたちは必要とされるエネルギーを絶やさぬために必死で土地を育てようとしたのですが、ふむ、北の大空洞に近いこの地に雪解けの時期が来ないのは星の傷にエネルギーが集中しているからなのか。え、傷の回復に費やすエネルギーは急速に土地を枯れさせ、そして星はセタラにノルズポールから離れるように進めたそうです。でもイファルナさん、少し休みましょう。大丈夫です。セタラたちが長年親しんだ土地から旅立ちの準備をしていた時、その時そのものは現れたのです。その姿は亡き母の亡き兄のものでした。それぞれに過去の幻影を見せるのです。北の大空洞に現れたそのものとは一体何者なのですか？まるで見当がつかないのですが、それが星を傷つけたものです。空から来た厄災、私たちはそう呼んでいます。そのものは親しげな顔でセタラたちに近づき、欺き、そしてウイルスを与えたのです。ウイルスに侵されたセタラたちは心を失い、そしてモンスターと化しました。そのものはノルズポールと同じように別のセタラの部族に近づき、そしてまたウイルスを。ん？顔色はあまり良くない。今日はこれで終わりにしましょう。めちゃめちゃ難しい単語だったぞ。イファルナさんってさ、セフィロスの過去の話をした時に映像が出てきたっけ？なんかチラッと見えたさ、エアリスのお母さんってどんなだったかなっていうのがちょっと気になったかも。じゃあ次はこのウェポンを見ていきましょう。また長くないといいな。結構さっきのやつ理解できなかったぞ。ではイファルナさん、ウェポンという名のものの存在について語っていただけますか？はい、博士。博士がセトラだと誤解したもの、ジェノバと名付けたものこそが空から来た厄災なのです。その空から来た厄災を滅ぼすことを星が意識し始めました。ジェノバが存在する限り、星が自身の力で傷を完全に治すことができないからなのです。ではウェポンとは星の意志が生み出した兵器ということですか？ええ、でも実際にウェポンが使われた歴史がないのです。少数の生き残ったセトラたちがジェノバに打ち勝ち、そして封印したのです。前にもジェノバがあったってこと？星はウェポンを生み出しました。しかし使う必要がなくなったのです。もうこの星にウェポンは存在していないのですか？ウェポンが消えることはありません。この星のどこかに眠っているのです。ジェノバを封印したといってもいつ蘇らないとも限りません。星の傷は完全に治ってはいないのです。星はまだジェノバを警戒しています。ウェポンが眠っている場所はどこなのですか？私には分かりません。星の声はもうあまり聞こえないのです。時代は変わりました。星はきっと様子を見ているなどだと思います。え、泣いてるの？ありがとうイファルナさん、今日はこのくらいで。え、どうして泣いてるの？喋るのに夢中すぎてなのか、あんまり話の内容が理解できない。プライベートを最後見ましょう。これがほんわかするのがいいな。あ、娘の記録、生後10日目。博士、いや、あなた何をしているの？あ、ビデオを撮ろうと思っているんですよ。でもなんだかビデオの調子が悪くて。何を撮るの？まだ話していないことがあったかしら？いえ、そんなことではないんです。可愛い我が子を撮るんですよ。この眠っている顔がまたとっても可愛いんです。もうそれならビデオより先にこの子の名前を決めなくちゃ。私はもう決めてますよ。女の子だったらエアリス、これしかありません。やっぱりエアリスのお母さん、エアリスのお母さんがイファルナで、セフィロスのお母さんはもっと別の人か。セフィロスのお母さんはもっとジェノバとかそっち側の人間になってしまったウイルスのどうのこうのみたいな存在の人だったよね。難しい。もう勝手な人ね。でもエアリスっていい名前ね。うふふ、あなたの固い頭で考えたにしては上出来じゃないかしら。でしょ？あ、ビデオのテープが。
ことはエアリスの映像は残ってないってことなのかな。生後10日目生まれた後に女の子か男の子かってこと。あなたまたビデオこの前撮ったばっかりじゃないの。そう言わないでくださいよ。私とあなたのとっても可愛い子なんですよ。彼女のすくすく育っていく姿を残していきたいと思いませんか。そんなに可愛がってばかりじゃ強い子に育たないかもしれない。エアリスは普通の子とは違うんだから。これからどんな人生が待っているか。そんなこと言っちゃダメです。私があなたとエアリスをどんなことをしても守ります。あなたとエアリスは私の宝なんです。何があっても話しません。あなた、私今とっても幸せよ。あなたに会わなければ私もう一体誰なんですか。いいところで、あわわ、我が家のくつろぎの時間に全くクスクス、そうね、はい、今すぐ。誰かしらね。これが悲劇の始まりとかじゃないというけど、あなたたちは何？クックック探しましたよ。イファルナ、イエセトラ。それから本当に久しぶりですね、ガスト博士。あれ、なんかすごい名前聞いたことある。北条君、どうしてここが。いや、骨折りました。あなたたちがここにいることぐらいとうに分かってたんですよ。でもね、2年間待ちました。私は新しいサンプルが欲しかったんですよ。クックック。エアリスのことか。新しいサンプル？まさかエアリスを。ほう、エアリスちゃんですか。いい名前だ。クックック。私はシンラとは手を切ったのだ。北条君、帰ってくれたまえ。お願い、エアリスは関係ないわ。私さえいればいいんでしょ。イファルナ、私の実験にはあなたたちみんなが必要なんですよ。ガスト博士、分かってくれますよね。この星の運命を変えることができるんですよ。大丈夫だイファルナ、私はこんな奴らには負けない。無駄な抵抗はしないでくださいよ。大事なサンプルに傷をつけたくないですからね。ん、おかしなカメラがあるな。おい、壊してしまえ。丁寧に運ぶんだぞ。クッククッ。な、何をするんだ博士。イファルナ、エアリスを連れて逃げるんだ。あなた、まあいい、子供を忘れるんじゃないぞ。ほう、ビデオか。古代種ウェポン。クッククッ、宝の山だな。ありがとう博士。めちゃめちゃ胸くそ悪いものを見たな。じゃあここはエアリスのお母さんとエアリスのお父さんに当たるガスト博士っていう人の家だったんだね。でエアリスは生まれてすぐ20日後ぐらいにこうやってシンナの人に見つかって、ガスト博士っていうエアリスのお父さんは今の映像の中で死んじゃって、お母さんは命からがら電車に乗って、エアリスの育て親のお母さんのところまで行ったってことかな。そういうことだよね。もう胸くそ悪いぞ。ほんわかしたいぞ。とりあえずスノボしよう。親切にありがとう。その後にスノボを頼もう。左右、止まった時地面を蹴る、ブレーキ、ブレーキ、ジャンプ、エッジを効かせる、なんだろう、ドリフトみたいな感じかな。下り坂なんだって言われて、今スノーボードの説明を受けたから、それでも行く。なんでよ、人が親切に。なんだ向こうの奴らは、やばそうだぞ。なんだ、あ、イリーナ、久しぶりだ。あれか、有給が終わったから来たのか。はい、ピョコって来たぞ。え、何これ、あ、動かせない。バトルになる。クラウド、はあはあ、ここから先は進ませないわよ。この先に何があるんだ。秘密。そんなことはどうでもいいの。よくも私のボスをやってくれたわね。ボス、あー、そっか、ツオンのことか。あれは俺たちじゃない、セフィロスがやったんだ。いいえ、騙されるもんですか。
嘘なんかついてないセフィロスなんだ。いくら白を切っても無駄よ、絶対許せない。まいったな。いやどう言ってもさ、この人たちクラウドのことどういう人間だと思ってるんだろう。だそんなボコスか殺してないよ多分。口で言っても無駄なんだったら体に聞いてもらおうじゃないの。私たちがこいつを、いや私一人で十分よ。私のパンチを避けられるはずがないわ。ええ、パンチをかわせ、お、ちょっと待って、急に言われたしなんかよくわかんないかった。なぜわざと避けなかった。いや押した、ボタン押したよ。どうせあの代表画を超えられるはずがないわ。どこかの家に放り込んでおいて。爪が甘いな。ここに放り込まれた。あれ起きれない。起きた。あれ終わり。ちょっと今のすごいダサいイベントになっちゃった。あ、人が増えてる。こんにちは。ちょっとこんにちは。あれ、え、何してんのこの子。喋れない。何これバグってる。なんか、え、これ何。あ、あのおじさんたち誰。死んだですね。え、この板何、バグ動かなくなったし。これは何、シンラたちね。こんにちは。この村はしばらく閉鎖だ。素直に従う。わらか思うな、これも仕事なんだ。まあ戦えば戻れるのかな。とりあえず別に戻る必要ないから行きましょう。あ、新情報来ました。この村に引っ越してきていきなり黒マントの男が北に向かうのを見たんだ。なんだか白い雪の中で黒いマントが動くのが不気味だったな。みんな黒マントの男を見てますね。イリーナはどっかに行ったんだろうか。お、やっぱくれた。上手になったら教えてね。キーアイテム、スノーボードを手に入れた。怪我したからって言ってお母さんから買ってもらったスノーボードあげていいの。え、私にも教えてね、お願いよ。どういうことなの。クラウドがイケメンだから教えてほしいみたいな感じ。ちょっと会話は変わってる。あれ、さっきこの家来てないわ。てっきり来てると思ってた。見落としてるな、だいぶ。この家のおじいさんは登山家だそうなの。何でもあの広い代表画を全て見て回ったそうなのよ。このおじいちゃんのこと。私の旦那は20年前に出かけたきりで帰ってこないのよ。地図に書いてあるペケ印のガイアの絶壁の麓まで行ってるはずなんだけど。20年前に出かけて、ってことは絶壁から落ちたんでは。怖い話をするな。英雄の薬、ワクチン。なんかウイルスの話も出てくるし、ワクチンとかもらったらちょっと怖いな。北の果てに無事にたどり着くためには地図がなければ不可能に近いんだ。北の果てに行くつもりなら壁に貼ってある地図を持って行きな。そんな見ず知らずの人に優しくしていいの。壁に貼ってある地図っていうのは、あ、これですね。明らかにアクサイドが違うやつ。地図を見る。地図いる？地図を取る。キーアイテム、今んとこ地図とスノボを両方ゲットしました。うん、一通り多分お家は回った。あ、あの子のソリね。ソリみたいなの。あ、でこの子がソリを引っ張ってこっちに持ってってたのね。バグじゃなくて。ようやく理解したよ。聞いた。遠慮する。あ、でも行けばいいのか。行くぞ。気をつけろよ。ありがとう。おほほほ、かっこいい虹色のスノーボード持って行きましょう。エッジを効かせるってどういうことなんだろう。ブレーキが、あ、なにこれ。おお、なにこれ。あ、あ、曲とか欲しい。あ、飛んじゃった。え、大丈夫。これ腰をキュッと。ブレーキをちゃんと、ブレーキをかけながら行った方がいいのか。へへへ、難しい。エッジを効かせるってなんだ。あ、あ、あ、ちょっ
ちょちょちょ痛い。でもこれ楽しい。てかこんないろんな要素があるんだ、すごい。いやエッジを聞かせるって何のこと言ってるの、すごい難しい。全然エッジ聞いてる感じしない。 OKOK でこれは木ね、なんかウサギかと思った遠巻きに見たら。たまにブレーキ、あ、モーグリかわいい、痛い、あ、当たんなかった。たまにちゃんとブレーキを踏んで、やばい、このレース特有の体が動いちゃうやつ。え、これ何、なんか上から降ってきたりしない。 OK OK、 怖い怖い怖い。こんな雪山みんな下るの、そんなこと。明らかにレースを作られ、レース会場を作られてるじゃん。あ、トンネル来た。あ、ジャンプもできるんだ。え、ジャンプとかさっき教えてくれた。お、よきー、ジャンプ無理。あ、取れた今、音的に取れたけど。ジャンプ、お、かっこいい。もの、ジャンプ、え、無理無理、もうすごい難しい。ジャンプ、ジャンプは決まるけど風船が取れない。取れた、ジャンプ。え、ここら辺は楽しい。なんで音楽ないの。なんかすごいチョコボの音楽でもいいから欲しい音楽が。あ、これぶつかんないやつ。あ、ぶつかいた、ぶつかれちゃう。あの、あれか、木の枝にぶつかんなかったらいいのね。ちょっと恥ずかしい。いや、でもこれは 何回かぶつかるでしょ。何回かぶつかる。ちょっとまた、え、今度チョコボちゃんかわいいとか、この雪だるもすごい欲しい。この置物みたいなの、かわいい、動いてる。なんかめっちゃ長い。もうこれあれじゃん、2分もやってんじゃん。私が下手だから2分になってる。3分になる。え、相当な距離、こっち行こう。相当な距離走らされてる。ジャンプ、ほっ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 。ジャンプね、絶対おかしい。絶対これなんかレースゲームに出てくるやつで、普通のこういうゲームの移動に出てくる場所じゃない。じゃあ今度右、コースすごい作られてるでしょ。レースゲームレベルだよこのコース。あ、ちょっと雪いてない、聞いた。あ、上にあるね、これ落ちてくるのね。あと落ちてくる、落ちてくる、あの上のつららみたいな、落ちてこないのもあるのね。オッケー、だけどでけっ、この転んだ時のさ、タイムロスがすごい。めっちゃ滑るじゃん、5分もやってるじゃん。よし、そろそろゴールでは、そろそろゴールでやってくれ。あ、そろそろゴールだ、この映像はゴールだ。え、すごい、何もない空中に吸い込まれていった。バラバラになってる。アイスゲート、うボロボロでしょ体。なんとか飛び越したようだな。みんな大丈夫か。なんとか、あ、大丈夫だ。一体どこへ落ちたんだ。飛び越したのか、なんかしれっとやったけど結構壮絶な道だったぞ。あまり大きなジャンプにはならなかったようだが、そういえば地図をもらったわよね。四角で地図を見ましょうよ。それにしてもものすごい寒さだ。あまり長くここにいると凍えてしまうな。あら、四角で地図って言ったね。え、現在地がわからん、これやばい。ちょっと待って、セーブもできない。わかった、やば、やばめです。これはやばいぞ。どういうことだ。場所が全然わかんない。待って待って、3倍速でマテリアとか付け替えてたらいきなり倒れちゃったんだけど。え、気がついたようだな。確
確かになんかずっと寒いところいたらやばそうだなみたいなこと言ってたけど、君たちは大氷河で倒れていたんだ。無事だったのは奇跡だな。迷っちゃった。あのおじいちゃん、なんか名前出てきた人だ。私の名はホルゾフ。この地に住み着いてもう20年だ。これから先北に向かうつもりなら私の話を聞いていきなさい。お、聞かせてください。足し話もなんだから向こうの部屋に行こう。わかりました、ありがとう、助けてくれて。急にバタってなった。こっち、あ、セーブポイントある、ありがたい。私たちは絶壁に挑んだ男たちの話を聞いたことがあるかい？ないです。この地には大昔に何かが空から降ってきたという言い伝えが残っているんだ。町の人も言ってたね。どうやらその時に大地が盛り上がってできたのがこの絶壁らしい。はあはあ。30年前私は友人ヤマスキーと絶壁の向こうを見るためにあの険しい壁に挑んだ。しかし私らは無知すぎた。ある程度の寒さを予測していたが、あの絶壁には凄まじい冷気が嵐のように渦巻いているんだ。寒気が体温をどんどん奪っていく。雪女とか言ってたやつ。私の下を登っていたヤマスキーは自分でザイルを切って、私はそれに気づきもしなかった。以来私はこの地に移り絶壁に挑み続け、同じ仲間に注意とほんの少しの休息を提供しているんだよ。もしあの絶壁を登るつもりなら注意することが2つある。1つ目は雪に覆われて見つけにくくなっている登山ルートをよく確認すること。2つ目は絶壁の途中の棚に着いたら必ず下がった体温を回復させること。はあはあはあ、ミニゲームみたいな感じになるのかな。わかったかい？はい。ここに来るまでかなり体力を使ったんじゃないのかい？少し休んでから出発しなさい。ありがとう。ヤマスキーさんは死んじゃったってことなのかな。でこの残されたホルゾフさんはそういうなんか危険な登山家っていうか、そういう人たちに同じ目に遭わないようにここに住み着いてっていう感じなのかな。セーブしておきましょう。